れ様です。はい。お誘いいただきありがとうございます。カツオからいったろかな。やめといて。前カツしといてな。行ったあかんね。しそもらっていいですか。しそと氷。黒米。でこれがこれですね。悪いけど、そこがね。水回りにここで洗い物できるみたいです。で、なんといろいろがあります。ちょっと集う時に使えるみたいです。で、トイレ。トイレもすごく清潔。何？日向夏。終わった？おった。バンカン。バンカン。巻きちょうだい。巻き2つ。800円。これかわいいね、みんな。エヴァの女の子全然ちゃうからね。全然ちゃうからね。
すけちゃったけどね。ちょっとさしてうまそう。いただきます。いい感じ。美味しい。全然。うわ、すげえ。ひっくり返すやつあるん？ある、多分。豚これ。ちっちゃ的な感じのな、この子や。あ、いや、いったるわ。行く？行くぞ。せーの。おお、ほら。最高の焼き具合や。上手、さすが大阪人。イエーイ。よっ。ちゃんとつかめるもんね。うまそうこれ。ねえ、いただきます。あ、肉当たりました。でも最後に食べる。あー、これ絶対うまいやつや。正解。風月の味がする。てる。手がシワシワで嫌やね。それでこうな使える。かわいい。
ただきます。はい。うまっ。うん、美味しい。